皆さんこんばんは。フォーラム8プレゼンツ、玉木のスポーツジャーナリズムの時間がやってまいりました。MC のスポーツライター、小崎です。このチャンネルはスポーツ文化評論家、玉木正之が送る既存メディアとは異なる視点でスポーツの真の問題点を取り上げ考える番組です。コメンテーターの玉木正之さんです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いしお願ます。いします。今のワールドカップを見ながら、なんて言いますか、2年後のロサンゼルスオリンピックも、トはい。ランプ大統領の下で行われるとかなり怖いなということはい。があるなという話を、春日さんと1回目の話、いろいろさせてもらいました。ただ、はい。それにプラスしてですね、トランプだけではなくって、結構なんか最近はスポーツに対する政治の妖怪というか、政治が口を了解。挟む、はい。くちばしを挟むという意味ですけれども、そういうことが結構多いですね。何かフランスの、エムバペのことについて、パラグああ、アイのはいはい。上院議員がね、なんかフランス語もまともに喋れないのが、まあ、人種差別も含めて、うん。黒い顔をしてフランスでやってるのはおかしいとかっていうのを散々喋って、まあ、エンパペは大人の対応で、無視していたらしいですけれども、まあ、はい。もう一方で、お隣の国の韓国の、まあ、なんて言いますか、決勝トーナメントに入れなかったからっていうのでしょうけど、大統領までが一応口を挟んでくるという、こういうことが一体果たして許されるのかなんて思うんですけれども、そのあたりの話も今日はちょっと春日さんと話したいと思います。はい。春日さんよろしくお願いします。よろしくお願いします。お願いします。春日さんはどう思われますか？政治が、スポーツに対してかなりくちばしを挟んできたっていうことに対しては。まあ、なんて言うんだろう。レッドカードですよね。っていうか、オリンピズムっていうのは結局、政治から自立、オートノミーって言って、はい。自ら律する世界を作っていく。スポーツがスポーツで律して、みんなで同じルールを守っていくっていう世界を作るってことでうん。すから、そこに政治的介入があることには、猛反対っていうか、もう自立をうん。守るために戦うっていうのが、本来のオリンピックの根本原則ですよね。だからうん。それが結局すべての垣根を越えてみんなが友達になるというか仲良くやっていく世界平和につながるっていう、うん。そういう、まあ単純に言ってしまえばそういう思想ですから、うん。だからその単純であるからこそその政治介入ってことについてはもう本当に神経を尖らしてというかもううん。体を張って守んなきゃいけない部分で、今のオリンピック憲章には要するに政治的中立って言葉を2018年から入れてるんですけど、はい。それがもう一番大事なことで、まあ、うん。政治とは関係ない世界を作るっていうことですよね。うん。であるからこそ政治がじゃあ何言ってくるのって話にうなって、ん。まあ、韓国の、大統領が今度のチームの、不甲斐なさに監はい。督とかそのサッカー協会を批判したっていう部はい。分を、まあちょっと我々からすると何っていう、あれそんなこうん。とできるのみたいなうん。ことですよね。うん。要するにそのスポーツの団体というのは自立してるから、そのうん。スポーツの団体がスポーツのことを自ら決めて、自らオーガナイズして、自ら規定していくっていう、そういう世界じゃなきゃいけないんですから、そこにまあ、大統領という最高権力者が口を挟はい。むっていうのはあってはならないなというふうにまあ私は思いました、そのうん。時は。はい。でも大統領の言葉も、まあ、言ってみれば、負けたから言っているであって、勝ってたら何も言わないっていうのは、まずあるんだけれども、うそれともうん。一つは、税金お金こんだけ出しているのに何やってんだという言いうん。方になるんですよね。この税金を出すっていうことで縛られるっていうのはどうしても生まれてしまうっていうところは、やっぱりあるんじゃないかってうん。いうのは、どう思われます？いや、僕はだからそこも、その税金をスポーツのために使うっていう部分で、まあ、結局、スポーツが何のためっていうところにはい。来ちゃうんですけど、究はい。極は平和な世界を作るためなんで、うん、そこにうん。
税金使うのは当たり前じゃんってういう。ん。で、その当たり前使ってる税金で一生懸命選手が努力していることがあれば、それでいいうん。じゃないですかっていう。まあ、うん。結果については、しょうがない、一緒に共有しましょうよ。今回こういう結果が出なかったら次に頑張っていくために、うん。努力しましょうよっていう話にしていけばいいんですよね。だかうん。ら、その私が JOC にいた頃の、そういう社会の感じとか、うん。いうのも思いました、その韓国。はい。要するに、負けるとね、例えばオリンピックで結果出ないと、すごうん。いんですよ、電話が。何やってんだ、税金使ってんのよとかさ、そういうね、思わずなんか、もうすごいんですよ、本当に。笑だけど、ってしまいましたけど、そう、やっぱりそういうことはあったんですあか？りました。だからそういうあのを、そうじゃないですよっていうことを結構言うのが僕のオリンピックムーブメントだったんだけど、最う初。だからん。最近はそういうこと言ったらおかしいよって雰囲気になってるだと思うんですけど、うん。だからそれが今、韓国ではまだそうじゃねえのかなっていうふうにちょっと思ったりはしましたけど、うん。昔はすごかったです、本当に。例えば、まあ、具体例言っちゃうとあれだけど、ジャンプの原田さんがリレハンメルではい。ちょっと失敗しちゃって、あの、ドイツの時ですね。それで長野の前の大会の時に。はい。そうですね、リレハンメルですね。はい。で、彼ほら、すごく、なんつうのかな、そういう、にこやかな顔されてるんですよ。はい。それで負けたのに笑ってたっつってね、それで電うん。話来たんですよ。それで、いや、それこれ。はそういう顔なんですけど、みたいな、そういうなんかね、いうこともありましたしね、まあ、そうですか。本当に税金使って、税金泥棒とかってよく言われましたね。うん。今はなくなってきてますかね。そうですね。まあ、玉木さんとかの、まあ、執筆のおかげもあると思いますけど、まあ、そういうことで選手の努力を認める方向、で、それをうん。称える方向、結果に左右されない方向っていうのは、やっぱりこう、共有されてきたのかなっていうふうには思います。これはあるかな、小崎さんの方が詳しいかもしれないけれども、今、J2 とか J3 で J リーグが結構叩かれてますよね。J リーグのことを税リーグと税金の税を使って、税金ばっかり使ってと、そんなこと言わなくていいのかと、市長から反発を受けたりとかっていうのは、相模原なんかもそうかな、というのがあったようですけれども、この辺もやっぱりわからないといけないんですかね。税金の使い方っていうのは。まあ、すみません。J リーグにどういう税金が使えるかっていうか、うやっぱん。チームで違うんですかね。チームで違うみたいですね。チなるほど。ームで。これ、小崎さんあんまり知らないここのところは。はい。秋田で今、うん。作るかどうかっていうところを、うん。スタジアムを。はい、が問題になってて、まあ、ほとんどの今の J リーグは、まあ、市とか県が、スタジアムを作って、それを、まあ、クラブに貸し出すみたいな形はい。で、で、秋田も、今、J2 ですね。で、うん。J1 とかになると、もっと大きなスタジアムが必要になってくるっていうとこうん。ろで、そこにその税金を投入するかどうかっていうところで、うん。市長が、まあ、ちょっと反対というのか、うん。いう立場に立ってるんですね。それででもそういうニュースをね、私聞いたときに、はい。何を今頃そんなこと言ってるのかっていう気がして、というのは J リーグが生まれたときに、はい。私仙台にも行ったし、それから福岡にも行ったけれども、はい。要するにスポーツに税金を使っていいのかというん。うことに対して、それはいいのであるという話をしに行って、スポーツにこそ税金を使うべきだと。はい。ね、図書館に税金使うときに文句言わないのに、スポーツに文句そうそう。言うのは、はい。今までのスポーツのあり方が悪かったのもあるけれども、う J ん。リーグという新しい組織は違うんだというのを盛んに言いに行った覚えがあるんですよね。うん。そうですね。だから、J が立ち上がった時のその理念っていうことそは、まあ、川淵さんがね、きちっと説明して、う。うん。地方に根付くっていうところで税金を使って、うん。そこに住んでる方にとって、そのサッカーを通じて、まあ、いろんそう。な、まあ、利益っていうのか、幸せを与える、幸せになるっていうね。っていう豊ところが、かになるっていうか豊かになね。るっていうところがあったんですけど、そのうん。理念自体がもう二十何年経って、なかなか伝わらないまま、うん。来て、
J リーグだけが大きくなってるっていうのが現状のような気がしますね。うん、寂しい話ですね、それは。そうですね。ねまあ、え。それもやってる J リーグ側もそこをあまり認識してないところがあっそうて、認識しないとダメだよね。そのうん。クラブ自体、そのオーナーが今、民間企業が持つのが多くなってるんですよね。うつまり、ん、その野球化してるとこが野球家ね、野球家ね。よしてるくわかところがるね。あるんですよね。でもそれは なるほど。J リーグはもう容認してるわけで、うん。となってくると、やっぱりその、まあ、野球化してるその民間企業のスポーツクラうん。ブになぜ税金を出さなきゃいけないかっていう疑問が出てくるのは、まあ、あながち間違いでもないなとも言えるるほどんですね。情けないね。こうのん。川崎フロンターレなんかめっちゃ頑張ってるけどね、もううん。川崎市民とのう交流って言っん。て、選うん。手いっぱいこう引っ張り出して商店街回らせたりしてるけれども、そういうことしてないのかな、この頃は。うん、なかなかその J リーグがその本当のその J の理念っていうのをきちっうん、と説明ができな最近はね、くなってきた。ほとんどないんですよね。ああ、そうだな。俺なんかも呼ばれたからなったもんな。といううで、ん。春日さん、やっぱりスポーツに対する認識っていうのが、こう、まだ広まってないところはありますかね。そうですね。でもなんか J リーグ、まあその批判の部分はあんまり知らなかったので、結うん、構うまくいってんのかなっていう感覚で見てたんですけど、うん、そういう意味でまあ実際サッカーのレベルも上がってるし、はい。その J リーグ自身、まあ川淵さんがスタートさせたうん、と言われている世界っていうのは、一つのスポーツの、地域社会とかはい。う国にん。浸透していくモデルとして成功してるんじゃないかっていう見方をしうん、ておりましたので、今のおうん、話を聞くと、やはりあれですよね、その企業と地域貢献の密着っていう部分がうまくなってないのかなっていうとうん、ころと、やっぱりそのためには理念ですか、理う念をちゃんん、と伝えていく役目を、やっぱJ リーグなり JFA が担わなきゃいうん、けないのかなっていう感じがしますね、それは。うん。まあ、ちょっとあるサッカークラブのオーナーに話を、うん、まあ、インタビューしたことはあるんですけど、その J の理念ってどれぐらい理解されてますかって言ったら、僕はあんまり理念ってよくわからないんでっていう話をされたんですね。ちょっと僕、それ、それびっくりしてしまって、ダメだよ。社長がそんなこと言っちゃダメだよ。そう、う理ん。念を知らずに J リーグクラブを持てる時代なうん。のかと思っ時て、代に変わったのかな。うん。今、その IT 企業であったり、その民間、ね、いろんな投資っとこ、てことか。投資の対象として、うJ リーグん。クラブを持つ、まあ、B リーグもそうですけど、うん。そういうのが結構進んできてはいるんですよね。その、なるほどまあ、大ね。元まで行くと楽天が、ね、球団うん。持ったところからだと思うんですけど、うだからやっん。ぱり地域社会との、関係ですよね。そうこはん、なんて言うんだろう、もうちょっと深めていかないと、うん、本当に税金の話になっちゃうと思うんでそすけうど、だからん、もう本当にスポーツのためにお金を使おうよっていう方向に持っていくためには、やっぱりなんで J リーグここにあんのっていうことがう。うあったりして、ん。で僕、その秋田昔の話ですごくびっくりしたことがあって、本当、あの時に J1 に行ける資格があったかなんかの時うん、に、やっぱスタジアムはい、が用意できなくてうん。諦めちゃったっていう。うん。だからあれ、なんでちょっと県知事とかと知り合いだったんで、なんでやんないんだよっていう風な感うじん。だったんですけど、その結局民意もついていってないのかなっていうところがちょっと心配なんだけど、うん、でも結構ファンはいてね、もうすごいんですよね、応援したりとか。そうですね。うん。そ強いですし。そうなんだけど、そういうことになると、でもそこってやっぱり、あれですよね、一つの大きな、そういう自治体の力っていうのがないと、でかいう。建物は難しいと思うんですよね。うあん、そうですあ。ね。その、まあ、地方になればなるほど大変ですよね。大きなスポンサーがなかなかつきづらいですずらい。から。だからそいや、の辺のことをこう考えてうまくやっていける方向っていうのを生み出さないと本来のJ リーグの理念も実現できない状う態になってん、しまいますよね。でもそれはうん、今おっしゃったようにその理念自身知らなくてやってるってことになると、うん。もっと大きな問題かもしれないですそうでね。すね。うん、まあ、今、小崎さんが言った野球化というのは、これもっときちんと言うと、プロ野球化ということになるそうですね。と思うんですけどね。要するに、親会社のためにやっている。
なるほど。団体ですよね。それを要するに、まさに玉木さんがいつも批判しているプロ野球のあそう、り方じゃないですか。そう。だからそのプロ野球のあり方がそう。うん。壊れない限り、日本のスポーツに対する考え方っていうのは、なかなか治らないっうん。ていうか、そう。で、だうん。から、先駆者的なね、フロンティアとしての J リーグがあったと思うんですけど、はい。ただ、それ、J リーグのクラブも、親会社がその J リーグのクラブを持ったときに、そのうん。親会社がそのクラブに対してお金を使った分は、税金から逃れられるという、うん。プロ野プロ野球球か。と同じですよね。そのうん。広告宣伝費として計上できるという形にしてしまったんですよね。そもそも親会社という言い方がいけないんであってね。それこそ岡ちゃんで、岡田武史さんが、はい。マリノス監督になった時、優勝するんですよね。そのうん。時にカルロス・ゴーンが、MVP3 人に、スカイラインの、車をプレゼントするって言ったんですよね。そうして、その時に岡田なんて言ったかというと、たかがスポンサーが勝手なことするなって言ったんですよね。で、スポンサーならスポンサーらしく意見を聞いてから決めてくれて、お前が決めるんじゃないっていうのをね、はっきり言った。要するに、親会社じゃないんですよ。スポンサーなんですよね。で、なるほど。うん。チームがスポンサーを得ているんですよね。うん。で、そこでウィンウィンの関係ができればいいんだけど、自分が持ってるような気持ちになっちゃう。要するに親会社のオーナーのようなう気持ちにん。なってしまう、そのスポーツのあり方。これがもうプロ野球では定着しているので、まあ、なかなか日本のスポーツ界がなんか素直なスポーツになれないというようなところは私は感じますね。うんだ広告宣伝費として計上していいのか、2000、まだそんなに昔じゃ変わってない。ないですよね。7、8うん。年前の話で、うん。それが導入されたときに、その J リーグもそのサッカー界もみんな喜んだんですよね。うん。でももともとのその J の理念から言うと、それはおかしな話で、うん。その、喜んだっていうのは、要するにそういう利益が出るとかぐらいまで J リーグが発展したっていうこともあるんですよね。という親、より、親会社っていうところが、今までその広告宣伝費として計上できなかったから、うん。ある意味、負担してたっていうのうん。で、なかなか J リーグの経営が安定しなかった。で、これからは親会社が、端的に言えば、いくらでもお金をつぎ込むことができるので、う J クん。ラブとしては安定して経営ができていけるっていうことで、そのうサッカー界ん。は非常に喜んだんですけど、僕はそれはおかしなお話だかしいね。なるなって。ほどね。これ、どうなんですかね、春日さん。メダリストを育てるというようなところでの税金の使い方、あるいは裾野を広げるという言い方でのスポーツの裾野を広げる税金の使い方、そういうのはあると思うんですけど、そのあたりのバランスっていうのは、JOC とか、それこそ、スポーツうん。協会なんかの方で、やっぱりかなり理念として分かってやってるところはあるんですかでしょうかね。ざっくばらんに言っちゃうと、やっぱ選手うん。強化の方が中心になっちゃいますようん。ね。ううん、ん。税金ということで言うと、その国からお金をもらえるっていうのは、やっぱりなんか国威発揚。うん。表だっては言わないけど、要うするにそのん。メダルいくつ取るかっていうこうと、ん。そっちの方で押していくとお金が出る。で、そううん。じゃないとお金なかなか、例えば、国民、みんなのスポーツ運動とか、そうういうことにおん。金をくださいっていうことよりも、やっぱりそのトップの競技力向上をうん。目玉にしていく。だから例えば東京オリンピックで主催国だから2020年の時にはい。あのけメダル取んなきゃいけないからうん。お金くださいって言ったらだからあれの時は2倍ぐらいついたわけですよね。もっとつきました。もっとつきました。うん。だからすごい話になっちゃうわけですけど、でもそう。それが終わっちゃうとシューンってなる。ずっとなるほど。だからそういう構造ははっきり言ってあると思いますね。うん。まあ、スポーツに対するその程度の認識なんだというような日本の社会の問題なんでしょうね。それは仕方がないのかな。そういうのは。
それを変えていかなきゃいけないんですけど、で、それは変えていくのはジャーナリズムの仕事なんだけれども、ジャーナリズムをやっているところが、スポーツを利用して新聞を売ってますからね、そのあたりが大問題だなと、またそんな風に変わってしまいます。私は。ということで、IOC はだったら本当にちゃんとしてるのかっていう話、次回、春日さんに、きちんと聞きたいとそうですか。思いますが、わかりました。とにかく IOC が選手にギャラを出すということを決めたんですよね。ギャラと言ったら怒られますけれギャラども。ではないらしいででもすけど。ギャラではないと言ってますけども、だって一人あれですよ、1万ドルですよ。これすごい。でも今でも、考えてみたら安いもんなんですよね。収入から考えると全考える然と。安いもんです。 1. でも、何パーセントで。ね日本円で言うと150万円か160万円ぐらいが、オリンピックに出たということでもらえるというこはい。とになる。これは IOC やってもいいのかな、こんなことをっていうような話、次の機会に春日さん聞きますんで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。声が小さいです。よろしくお願いしますね。よろしくお願いしまはい。す。はい。皆さんご覧いただきありがとうございました。次回のフォーラム8プレゼンツ玉木のスポーツジャーナリズムは今週のテーマ、トランプ大統領のワールドカップから2年後のロス五輪を考えるのエピソード3、IOC が選手に1万ドルのギャラを出す、オリンピックの将来はどうなるです。引き続き春日さんと共にお送りします。それでは皆さん次のエピソードでお会いしましょう。さようなら。